イメラジオ第3350回、今日は令和3年10月28日木曜日です。時刻は午後5時半ですね。横浜港北、10月も下旬、午後5時半になると外が真っ暗ですね。秋の日の鶴瓶落としとはよく言ったものです。6時来てないんですけど、夜の佇まい、センター北の観覧車もオレンジ色の光輝いています。西の空には秋から冬になると輝く星見えますね。この星なんて星なんでしょうね。今日はとってもお天気な一日で、私も午後には緑道を走りに行ってきました。午前中の社会人のお方も振り替えとなり、そして夜のお仕事、7時から東京の女子がいつも英語習いに来てるんですけど、ワクチン接種で発熱したってことでやっぱり振り替えとなり、今日はだからお仕事が1個しかない、そういう一日となりました。さて、イメラジオ3350回、今回は飯山あかり、もしも世界がイスラム教に征服されたら、こんなタイトルでお話しましょう。飯山あかり著、もしも世界がイスラム教に征服されたら。飯山さんが2年前に出された、あのイスラーム 2.0 っていう、そういう書があるんですよ。SNS が書いた1400年の宗教観で、この飯山さんの2年前の書、このイスラーム 2.0、 この中の第6章ですね。もし世界がイスラム教に征服されたら、ここを取り上げましょう。このイスラーム 2.0 っていうのはとっても、まあ、あの面白い書で、でまた出て2年ほどしか経ってませんから、あんまり書全体をお話しするっていうのも著作権と関わってきますね。ですからその中の第6章、もし世界がイスラム教に征服されたらっていう、ここに限定してお話ししましょう。ただし、ここに限定したお話でも、飯山さんがおっしゃりたいことは、かなりガンガンと伝わってくると思います。で、飯山さんは、この章の最初でね、やっぱカリフ制についてお話ししています。で、このカリフ制っていうのが、1924年、20世紀の前半に、ケマル・アタチュルクによって廃止された。これはイスラム世界にとって大きな出来事であった。飯山さんの言葉、スンニ派イスラム法学では唯一のカリフがイスラム共同体を統治しなければならない。カリフなしにはイスラム法による統治が不可能となり、秩序が失われるので、イスラム共同体はカリフを選出し、それに従う義務がある。だから、やっぱスンニ派にとってカリフっていうのはもうとっても大事なもの。ところがそのカリフ制度が1924年に廃止され、そしてここからイスラム世界が世俗の法に支配され、まあこれ実定法というふうに飯山さん呼んでますね。ところが
宗教的にはイスラーム法、これが有効とされている。宗教的にはイスラーム法が有効とされているのに、実際に実施されているのは世俗の法。この引き裂かれた状態にイスラム教徒はずっと悩んでいた。そして2014年6月にイスラーム国が登場して、カリブ制の復権、これを言い始めた。カリブ制の復権。そしてこのイスラーム国というのは、とことんイスラーム法の施行にこだわっている。飯山さんはこう言うんですよ。イスラーム国っていうのはイスラム法の施行にこだわっている。で、この飯山さんはこのイスラム国に関するいろんな映像、あるいは記事、それはイスラム国が発表しているものも含め、それを収集しているようですね。イスラム国が発表しているような映像、画像、記事、そしてイスラム国についていろいろ言われている映像、画像、記事、こういうのを収集してらして、ですからイスラム国がいろいろ発表しているものを見ると、イスラム法の施行にこだわってるんだなと。で、このイスラム法の施行にこだわるこのイスラム国は、当然カリフ制、これにもこだわることになり、だから今から7年ほど前の2014年の6月にカリフ制の復興を掲げた。で、これに対して中田耕さんなんかが共鳴して、で、ということなんですよね。で、このイスラム国についてですね、飯山さんの言葉、イラクを拠点とする独立研究機関 IIACSS、 これが2015年に実施した調査では、イラク、イエメン、ヨルダン、シリア、リビアのイスラム教徒の15%が、イスラム国はテロ組織ではなくて合法的な抵抗運動だと回答。そして37%がイスラム国と戦うための有志連合は支持しないと回答。ということでね、実はこのイスラム国を支持する人も結構いるんだということ、イスラム世界だね。で、日本人から見たら、いろんなね、テロやったり、あるいは人質を残酷な方法で亡き者にしたり、で、日本人のジャーナリストも亡き者になりましたね。しかもその映像を出すからすごいっていうか、飯山さん、そういう映像もいちいち集めてらっしゃるんでしょうね。私はとてもそんなものを集める気しませんが、研究者だからやってはるんでしょう。だから飯山さんはね、イスラム国が唯一正しいイスラム法による統治だと主張するつもりは飯山さんには全くないけれど、間違いなくイスラム国はイスラム法による統治の一つの具体例ではある。ほいでね、昔昔622年だったか、メディナというところにムハンマドが移りましたよね。メディナへとムハンマドが移った。で、その時に622年、メディナ憲章というのをムハンマドが定めた。で、この2014年、7年前にできたイスラム国でも、やっぱ同じ名前でメディナ憲章というのを新しく掲げてるんですね。14箇条。14個全部お話はしませんが、例えば、そのイスラム国のメディナ憲章の第1条、我々はイスラム国戦士であり、カリフ制国家の栄光を取り戻し、イスラム教徒である我々の民と兄弟を不正と害悪から守ることを義務としている。
まあ、こういう感じなんですよね。あるいはイラク政府や不正な支配者に協力してはならない。これ第7条。イラク政府や不正な支配者に協力してはならない。これら不信仰者の軍や警察、その他組織に現在所属している者は、もし食いるのなら、もし食いるのであれば、扉は常に開かれており、我々はその条件も定めている。だが、廃墟者の状態にあり続ける者については、亡き者にするより他に道はない。あれ、今のが第7条。あれは第10条。目に見える多神教的なもの、偶像崇拝的なものについては、偶像を撤去することなく、そのままにしておいてはならない。墓を平らにならすことなく、そのままにしては、しておいてはならない。というハディースに従う。要するに偶像崇拝はしない。そのままにしておきもしない。だから破壊しますよと。だから、いろんな偶像を破壊するわけですね。それは正当化されますよと。で、一番最後の第14条。あなた方は世俗統治と我々イスラム国のカリフによる統治の大きな違いを目の当たりにすることになろう。要するにカリフ制度なんですよ。もちろんね、この14条の中には、まあ、イスラム教の原理主義なわけですから、酒、麻薬、タバコ、その他禁止物については売買も使用も禁じる。こういうのもあります。これ第5条ですね。で、このイスラーム国も実はイスラーム国なりに平和を目指してるんですね。このイスラーム国もイスラーム国なりに自由、平等、あるいは平和を目指してるんですよ。ところがこのイスラーム国のイスラム的価値に基づく自由、平等、平和は私たちの、あるいは日本人の自由、平等、平和とは違うと。そしてイスラーム教徒の価値は神の命令に由来しているから、私たち日本人の異教徒なわけですから、価値に、彼らイスラーム法に従う者の価値は優越している。で、彼らはそう信じるわけですよ。で、イスラームでは異教徒のことをジンミーって呼ぶんですね。このジンミーだから、このジンミーっていうのは 一段下に置かれる。異教徒、ジンミーだから、この章の最後のところでね、飯山さん言ってらっしゃるのは、イスラム教っていうのはすっごい人口が今増えてる。2070年には世界人口の3人に1人がイスラム教徒になる。来世紀には過半数を超えると予測。要するに、イスラム教って一夫多妻だから、子供がゾロゾロゾロっと出てくるわけですね。で、この人口パワーを背景に、イスラム法による統治が世界各地で導入される可能性も排除できない。で、飯山さんの言葉、もしそうなったら私たちはどうすべきなのか。イスラム法支配を強制する勢力と戦うのか、降伏して戦いを回避するのか、その場合イスラム教に改宗するのか、それとも異教徒のままジンミーという列位に甘んじるのか。イスラーム、あるいはイスラーム教、または中東っていうのは、日本人にとってはなんか遠いお話で、まあ、人ごとみたいに見えるかもしれないけど、世界的には実はこのイスラーム教の存在感は、もう人口パワーがすごいというこの一点においても、どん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 存在感が増していて、国際問題を考えるとき、必ずイスラム教とは何か、カリフ制とは何か、そしてそのカリフ制をもう一回復権しようとしたイスラム国とはどんな国なのか、これを冷静に見つめておく必要がある。
しかも実は日本国内にもイスラム教徒が関係する事件は起き始めてるわけですね。まだ数が少ないからあんまり意識に上らないけど、やっぱ偶像破壊をやりたがるわけですね、イスラム教徒は。例えばこの日本でも仏像を壊すとか、ああいうこと、あと食べられないものもあると、まあ、よく言われるのは豚肉ですよね。じゃあ学校の給食どうするのか、墓地ではどうするのか、こういう問題が少しずつ明らかになっています。あと今回ご紹介したこの、もし世界がイスラム教に征服されたらというこの章ではないけれどね、やっぱドイツやフランスの移民政策は失敗だった、これはもう飯山さんまた強調してらっしゃいますね。もうイスラム教を受け入れて、そしてイスラム教徒がもう福祉に頼りまくって、でその自治体がもう財政はパンクするという、まあ十分ありそうな話だよね。しかも前にもちらっと話しましたけど、一人のイスラム教徒の男を受け入れたら、もう妻4人まで、でその子供が10人ぐらいがドドッと入ってくるっていう、だからまあもう悪夢といえば悪夢ですよね。こんなの日本で起きてないからいいけど、この飯山あかりさんっていう研究者、もう日本のイスラム中東学会にはいられない、もう学会からも抜けてるようですね。けれど、ああいう学会に属する人たちのイスラム話はもうどれもこれも全然面白くないというより、イスラムの真実を伝えてもいない。だからやっぱりイスラムの話聞くときには、この飯山さんのお話を抜きにはもう語れないな、そんなふうにも思っています。イスラムは無害な宗教じゃないし、イスラムは不寛容な宗教だし、つまり寛容な宗教でもないし、あとよく言う広告図で書いてあるね、女の子がもう結婚させられるとか、あれ全部なんか貧困だからああなってるように広告になってるけど、あれイスラムだからだよね。で、いまだ奴隷売買やってるんで、女子がもう売買されてるわけですよね。だからむちゃくちゃな世界なんですよ。イスラムの小説や、あるいは映画の中にはガンガンそれが出てきますよね。で、早くに結婚させられた女の子の話、あれは貧困問題じゃなくてイスラム問題なんですよ。だからずっと奴隷の売買やってきた歴史がイスラムにありますから、もうどうってことないんですよね。これはまあ日本も含めた西洋的な自由、平和、安全、そして繁栄、こういう考え方とはもう全然違うものですね。用心しといた方がいい。飯山さんの主張です。イメラジオ3350回、今回は飯山あかり、もし世界がイスラム教に征服されたら、イスラム2.0からお話しいたしました。ありがとうございました。